かったなって思って。今日はですね、大阪、阪急梅田駅にドドンとあります、紀伊國屋書店様のですね、梅田本店様の事務室にお邪魔してまして、なんかすごいお花があって、別にこれ私のためじゃないんですけどもということで、今からこちらのですね、東亜女子政学とそれから戦争と平和にですね、サインをいたしまして、それぞれ20冊でよろしいですか。じゃあ 20冊ずつサインいたしますので、関西方面の皆様、もうこの、紀伊國屋書店のですね、梅田本店様にもうお集まりくださいませ。よろしくお願いします。では早速、こっちがいいですね。そうですね、黒ですし ね、はい。国はやっぱりこの難しい国じゃないと。そうですね、それはぜひそれで。そうですね、こだわりですね、はいはい。こういう場合どうですか、梅田本店様と書くべきですか。入れていただかない人の方が多いので、逆にもう先生のオリジナルで、はい、様でも全然そのままで。あ、じゃあ、はい、本店にてでもいいですか。はい、はい、全然 OK です。まあ、買っていただくのお客様ですかね。そうなんです。老眼でですね、近くに近いんですよ。それも全部アップされる、はい、今のカットしまう。じゃあ両者公平にやらないと。あ、そうですね。問題が起こる。あ、なるほど、はい、出版社さんね、はい。本当に喜んでました。あ、いいビジネス書を出せたって。あ、そうですか、はい。うん、胸を撫で下ろしてらっしゃった。4年かかったって。あ、そうですか、はい、いろいろありました。あ、はい、ということで今ちょっと気合い入れてですね、約20冊、サインをさせていただきました。はい、ということでよろしくお願いします。